強くなったことを実感するな。こいつらちょっとだけ。クリスさん。王子王子？ホーキング校。お久しぶりです。実は。何ですと？わかりません。わかりました。ホーキング校。感謝します。私が奮起すれば、皆はつい。クリス。昼間の宿。しまった。はい。ボルゴフ、出るぞ。昼。まさか貴様らしつこっ。お前とは鍛え方が一人しか
あの異様に変な音。これ以上やらせるな。一人のもらった。素人め、力量の差に気づかぬようでは戦場で生きる。10年早い。
やられた。交代するんだ。すまない。